どうも皆様こんばんは、くんひろです。いやー、リアルタイムでね、動画実況、リアルタイムっていうかなんつうの、まあその日その日で撮ってんだけど、やっぱね、間に合わねえわ1日前とかに撮っとかないと間に合わんわ。で、今日はプーさんをやろうかなと思うんだけど、ジーニーを使いたいんだよね。実は前回のパートも実はジーニー使いたかったんだけど、使う前にこう終わっちゃって、あ、やっちゃったと。多分みんなね、こうジーニーお前持ってるのを使えようと思ってるかもしれないけど、使う気でいるんだよね、毎回ね。で、今日はプーさんのページが2枚揃ってるので、2枚ともやりたいなーっていう気持ちで実況を開始しております。またこれか。いや、でも違うか、くるくる回るやつはもうやったもんね、俺ね。あ、いいようだよ。どうしよう、行こう。そんなにちょっと待って、そんなに勢いあった？あ、で、風船がいっちゃいました。いいよ、プー、大丈夫？せっかく作ったのに壊れちゃったね。いいんです、どうせくだらないものですから。次は僕も手伝うよ、いいよ。やあ、ピグレット、こんにちは。皆さんお揃いで楽しそうだね。やあ、ピグレット、はじめまして、こんにちは。プー、はじめましてじゃないよ、いいようだろ。そうだったかな。プー、どうしちゃったんだろうな。今屁こいた？わかった。プーはお腹が空いてるんだよ。あ、お腹ね。蜂蜜を食べたら元気が出て、みんなのことを思い出すんじゃないかな。試してみようか。いやいやいや、そんな感じうまくいかないと思うけどね。だよな、俺も思う。蜂蜜を探さなくちゃ。蜂蜜だったらいいところを知ってますよ。こっちです。いや、今回さ、イーヨーが喋ってんだよ。みんな気づいた？イーヨーが喋ってんだよ。このなんか低い声っていうの、あれ前回喋ってないよね。でも俺多分声知ってたんだよね。なんか声真似してた気がするしな。気のせいかな。とりあえずこれ気になって仕方ないね。あ、キャベツと書きたかったよ。出た出た、懐かしいよ、みんな見て、キャベツ覚えてるよ俺は。しかもこれキャッツキャッツキャベツ、これなんだっけ、プンキンツ、プンキンツ懐かしい、超懐かしいよな、このくだり。いやー、これね、ぜひ1からも見てない人はぜひ1から見てください。もうね、めちゃくちゃ面白いから俺の実況本当に。なんだこれ、ドローリング。こんなとこにこんなレアアイテムが、マジで？超レアじゃんこれ。ちょっと待って、どうしよう。これ防御が上がるからな。あれ、お、あ、こっちか、こっちか、こっちか。あー、そうか、そうするとあれだな、ドローがつく代わりに AP が下がっちまう。うわー、ちょっとこれ考えとくわ、今後の課題だな。まあ、AP アップはかなり手に入るから、その辺はね、いいとして。大量大量。あ、ラビットのトッツァン、なんかラビットのトッツァンは蜂蜜集めるのが趣味なのかな。でもプーさんに食われちまうっていうね。家にも隠してたし、名前な。え、これをいいようが、え、ここですよ。なんか弱肉強食だねこれね。ほんとだ、すごい。嘘だろ、いただきます。嘘だろ嘘だろプー、でも誰の蜂蜜なんだろう。ピグレットは謙虚でいいやつだな。あら、これまずいちょっと待ってさすがにこれね、大喧嘩だよ、もう大戦争始まるぞ。まあでも、いいようが動物で言ったら、これなんだ、カバか。まあ最強、あ、プーさんが一番最強か。プーさんってヒグマだっけ。爪の引っかく一振りで、牛の首が落とせるっていう噂があるヒグマだろ。プー全部食っちまったのか。はじめまして、こんにちは。はじめましたって？いただきます。もうダメだこいつ。会話が成立してね。
完全に頭いかれちまってるぞ。やべえ、これヤクザだ。完全にプーさんヤクザじゃん。蜂蜜を目の前にしたらもう何でもするぞこいつ。ここなら安全だと思ってたのに。うーわー、でもそれでも許し合って仲良く暮らしてんのかなこいつらは。いやー、優しい世界だねこれね。ごめんラビット、俺たちのせいなんだ。いやー、ソラ久しぶりだね。覚えてくれてる。やっぱプーだけだ忘れてんの。でも本当にごめんね。まあ気にしなくてもいい。お腹を空かせたプーには誰もかなわないんだから。あ、そういう感じなんだ。腹が減ったらこいつはもう止めらんねえっていうのは有名なんだな。親切な誰かさん、蜂蜜をもっと食べたいな。いや、お前マジで言ってんのか。もう止めらんねえな本当に。なんだか様子が変だと思ったら、プー、どうした？私のことを忘れてしまったのかい？そうみたい。これは一体どういうことだ？うん、俺も聞きたいんだよね。蜂蜜食べたいな。もっと食べたいな。おい、誰か、もう蜂蜜の工場の、なんかこう、そこにもうぶっこんでやる、プーさんを。そうか、お腹が空きすぎて何も思い出せないんだな。僕たちもそう思ったんだよ。よーし、もっと蜂蜜を食べさせてやろう。うまくいかないと思うけどね。低いよね、イーヨーの声めちゃめちゃ。うまく。ラビット、蜂蜜はもうないんだろ。まあ、ある、まだある。え、まだあんの？わしにはとてもじゃないが取れない場所。うわー、空中だ。空だよ。空でしか取れない場所だ。ほら、来たよ。蜂蜜スライダー。めっちゃ面白そうじゃんか、これ。超面白そうじゃん。ゴーファー？誰ゴーファーって？わかんない、知らねえ。四角を押し続けると、なんか早くね？てれれれれれん、てんてんてん、てんてんてん。お前、プーさん何乗ってんだよ。誰が乗っていいって許可した？あ、すごいすごいすごい。これあれみたい。ジャンプ。え、ジャンプはジャンプジャンプ。え、あ、勝手にやるんだね。あ、これターザンみたい、ターザン。え、蜂蜜の壺で滑ってる感じ。へえ、そうか、BGM が速くなってんのは、あの、疾走感を出すためね。てれれれー、てれれれー。あ、すごい、蜂蜜のあの、壺マークになってる。てか、狭っ。And the brain brain。 何何何、いやー、絵本の外まで行っちゃうのこれ。すげーな、ここ。あ、遅くなってる、遅くなってる。すごい、すごい、はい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 ってば。ブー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 、まだ道がわかんねえ、道がわかんねえ、道がわかんねえ。 XXX。 風船取った、風船取った。今気のせいかな、風船取って。なんかゴーハーゴーハーって言った気がする。あ、すごい、この世界観はめちゃくちゃいいね。あ、雪山だ。それダッシュ使ってなかったな。やばい、まずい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 。いや、矢印優しい。おい、待て。あ、そういうことか。はい、四角を押すとこう瞬間移動できるのね。早い早い早い、早すぎ早すぎ早すぎ。あ、でも四角を押しながらの方がいいかもしれないな、もしかしたら。ちょっとあれだけど。うわ、どうだ、そっちもかい。ちょっと待って、無理ゲー。もういいや、プーさん雪。おいおい、最高に面白いじゃないかこのゲーム。おい、やばい、待て待て待て。おい、無事無事、マジ無事マジ無事。よし、あ、ゴーファーってこのモグラか、ビーバーかわかんないけど。ふいふい、うわーい、楽しい楽しい。ウィー、これ結構でも取ったんじゃない、初見にしては。どうよ。さあさあ、プー、好きなだけ食べなさい。ありがとね。え、親切な誰かさん、もっと蜂蜜はないのかな。お前、フードファイターかよ。ギャルソネじゃないか、お前は。ギャルプーやん、ギャルプー。この中でたくさんの蜂蜜が僕を待ってるような気がする。やばい、未来予知してると。動けないよ。まだ思い出せないようだな。同じことしてるもんね。何があったんだろう。とにかくプーを助けようよ。よし、プーを引っ張り出そう。助けて。1、2の3。まあ相変わらずだよね。これも前作であったもんね。よかったな、プー。いやいや、まだ安心できないぞ。何しろわしのことを忘れてるんだからな。
風の強い日のせいかな、それともやっぱりまだ蜂蜜が足りないのか、いやいや誰かのいたずらだろうか。なんだかいつもと違うねラビット。お、お昼はどうだ、たくさんお上がりって言ってくれるラビットが好きだな。そうか、そうだったな。ふう、今わしの名前を言ったか。どうしたのラビット。イーヨーは、イーヨーのことは思い出してないの。イーヨーもいたんだ。今日はとてもいい天気だね。気がついてくれてありがとう。こんにちは、どこかの誰かさん。プー、ラビットのことを思い出せてよかったな。まあこれで1ページ目が終わった感じかな。まあ何がきっかけで思い出してるか全くわかんないけどね。謎すぎるこのステージは。でもこの雰囲気とミニゲーム俺好きだよ。ちょっと待って、もう一丁あんだよな。よしよしよし、これ確か、あ、もう一枚あったかな。いや確か2枚だったはず。でそろそろ物語もね、中盤の後半ぐらいだからもう終盤か、それじゃ。あ、残り1個だね。あ、違った、2個でした。残り2個か、結構あんな。そしたらさあ、ここのミニゲームなんだろう。お、俺知らないな。こんにちは、ソラ。こんにちは、どこかの誰かさん。あ、イーヨーから話は聞いたわ。これがいいんじゃないかと思って持ってきたの。何これ、これ、体にいいのかな。お、これは俺様の大好物じゃないか。プレゼントしてくれるのかい。ティーゴ、それは違うのよ。待ってよ。どうする。うん、追いかけよう。いやー、ティガー出てきましたね。俺ね、この子知ってんだよね。なんて名前だか忘れたけど、なんだっけ、ルーイ？違うな、それあれボンバーマンだな。ティガーも少し人の話を聞いてくれればいいのだけど、困ったわね。ティガーから薬を返してもらわないと。何の薬だろう、育毛剤かな。早くティガーを仕留めないとね。仕留めないと。ティガー仕留めちゃう。ダメだ、間違えちゃった。間違えたけど、すげえ割とこう、なんか、ティガー仕留めた。って仕留められそうだけどな。マジックアップ。おー、レアだね、これもね。なんか、ティガーなら、ウフフフーって言いながら仕留められてくれそう。で、ピースもゲットし、宝もあげるの。わー、APアップ。まだあるよ、まだあるよ。ここのお家は、カンガルーのお家なのかな、もしかしたら。あ、カンガとルー。ちょっと待って、そのまんまじゃねえかよ。めちゃんこそのまんまじゃん。カンガとルー、あ、か、ん、カンガとルーか。蜂蜜大会の準備、何それ。気になる気になる。俺様のこと忘れちまったのって。うん、そうなんだよね。それはプーのためにカンガが用意してくれた薬だったんだ。そういうこと。大丈夫、薬なんかなくたってこの素晴らしいジャンプを見れば思い出すはずだ。うふふふふ。まあミニゲームはまたジャンプか。あ、苦手っちゃ苦手なんだよね、ジャンプ系は。楽しそうだね、誰かさん。ダメなのか、おかしいな。そうだ、一緒にジャンプすれば、なんでそうなる。ミニゲームいっか。ちょっと待って、左の空はもう、直立不動じゃん。てか、なんでプーさんまた乗ってんだよ、お前。トランポリンを踏む時のタイミングよく三角。で、特殊ジャンプ。風船を踏む時もタイミングよく三角で、まあ、三角系ってことだな。了解した。おい。おいしょ、こういうこと。う、おい、あ、むずいむずいむずい。ほいほい、わー、意外とむずい。ほい、プーは、プーどうでジャンプするの。ほい、プーさんジャンプどれ。ん、プージャンプ、プージャンプ、プージャンプ、ほらーい。おー、すげえすげえすげえ。あ、むずい、めっちゃむずい。あ、ぐむずい。ほいほい、おいらせい。あ、クリア、早くね。ちょっと待って、めっちゃ簡単なんだけど。え、簡単すぎてよくわかんねえ。
どうだい、俺様のこと思い出しただろう。運動したらお腹が空いちゃったよ。どうした、どうした今の。ジャンプしても思い出さないなんて、俺のジャンプにはもう何の意味もない。なんで、もう俺はジャンプしないよ。どうしたの。そんなことをしたら危ないよ。ああ悪かった、もうピンも投げないしジャンプもしないから許してくれ。ティガー、僕はジャンプしてるティガーが好きだな。プー、今俺の名前を呼んだのか。俺のこと思い出してくれたんだな。ウフフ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 フ。ティガー、あ、なんだ。嘘でしょ、嘘でしょ。幽体離脱、まさかの。え、プーさん何人いんの。あれは誰だろう。え、どれ。あ、空だね。昔の空だこれ。まあいいや、今度思い出そうっと。要は夢の中ってことか。そういうことだね。そうかそうか、あのシーンはキングダムハーツ1の時の最後のシーンだ。わ、懐かしいね。空があの格好なのがなんかすげえ懐かしいわ。なんかこういかにもワンっていう感じがするね。そして、あーもうないか。うわー、これどんどんやりたいね。だって今さ20分経ってないぐらいでしょ。そうだよね、今17分だもんね。ちょっと出たい出たい。そうしたら今日どうしようかな。まあ他のとこ行ってもいいんだけど、あー G にちょっと使ってみっか。 G に使ってパズルやって、そうそう、パズルやりたいから召喚 G に。あ、すげえ強くなってるモンスターが。あ、すげえ、ジーニーがなんかかっこいい。おお、なにこれ、なにこれ、なにこれ。ドライブストライク。あー、ちょ、なにこれ。おーイエイ、おーイエイ、おーイエス、おーイエス、おーイエス。どうしたどうしたどうした、すげえ。ジー、ブレイブジーニー、マスタージーニー。おお、あ、変身してる一応アルカナム。あ、すっげえ強くね。え、ちょっと待って、超強くない。なにこれ、なにこれ、なにこれ。え、ジーニークソ強いんだが。ウィズダムジーニーもできるの。ウィズダムジーニーやりたい。これすっげえ顔してんのこれ。あ、時間切れか。え、でもさ、ドライブゲージ2個、3つか、3つ使ってあれって超強いな。これはすごい。もっと早く使っときゃよかった、ほんとに。全然違うもんね。これちょっと意外。もっと使いこなしたいな、ジーニーは。ちょっと説明読んでみよっか。これで多分スタート押せば読めると思うから。ジミニーメモで、どれだ？これか。あ、すごい。ウィズダムジーニーとマスタージーニーで分かれてるんだって。連携の流れ、ストライク、ジャッジメント。ストライクは目の前にいる遠くの敵を魔法弾で何発も攻撃。あ、ぐるぐる回ってたやつか。当面のジャッジメントが決まれば、周りの敵をまとめて攻撃できると。素早く次の技を出していかないと、途中で連携が終わってしまうので要注意。へぇー。この辺ね、使わないと出ないんだよね。使う前に見たいんだけど、使わないと出ないっていうな。はぁー、これジーニーめっちゃ強そうだな。で、今ね、見てたらね、これ、キャラクター図鑑。ユーナ、やっぱユーナだよね。ファイナルファン、あー、やっぱそっちなんだ。へぇー。で、俺このキャラ知らないんだよ。パイン。んー、パインは俺知らねえキャラだな。平和の使者。で、これはリュックね。このリュックは知ってる。で、他のキャラは、あ、これの子、スクルおじさん。スクル、ん？スクルージーおじさん？スクルおじ、ん？まあいいや、もう。前は。よっしゃ、じゃあ、パズルモードちょっとやってみっか。まあね、そうそうそう。あ、なんかこう、実況とか編集の、こう、ことをちょっとさ、みんなに言っておきたいんだけど、まあ今更なんだけどね。あの、できるだけ俺は、キングダムハーツとかそういう系は、なんかこう、いろいろいじりたくないわけよ。だから、編集とかは、極力ね、しないようにしてる。カット以外は。テロップとかも入れてもいいんだけど、なんかね、こう、ちょっと雰囲気変わっちゃうと思うんだよね。んで、なんかこう、テロップ、まあ、テロップぐらいなら最悪いいわ。でも、効果音とかあんま入れないでしょ。それ入れないようにわざとしてんだよね。実際は。そして、なんか、なんだかんだ言ってたら、適当に組んでたらパズル完成しちゃって、まさかの、Thank you for playing 目覚め。こんなことができるんだ。
知らんかったわ。なんか喋りながらできちゃったけどね。めちゃめちゃかっこいいな。ってことはもしかしたら、こっちとかも？うわー、できるじゃん。あ、でも2個足りない感じだね。あ、しかも今回回転もあるわ。へー、ちょっと待って。回転はどれだ？右スティックで、あ、こういうことか。まあ、でもこれ、こういう感じじゃない？あ、ちょっと違うな。あ、こうか。これ多分あれだよ。トップページのやつだよね。で、こうか。あー、すげえ。で、ロクサスの頭があって、こうか。あー、すごい。カイリのセクシーな足がある。いいじゃん。で、こうか。意外と組むの早くない？俺。ちょっと。まさかの、あ？あー、こうか。うわー、二つない。で、これが、一番下かな？あ、こうだね。おー、すごいかっこいいじゃん、なんか。で、この表裏、表裏っていうのかな？これも回転式か。これ初めて見る絵だな。まあ、見たことない絵はさすがにちょっと厳しいけど。あ、すげえ！カイリだ！カイリとナミネだ！で、ロクサスもいる。うん、もしかしたらこれどっかで見たことあるような絵なのかもしんねえな。どこだろう。うわ、全然わかんねえ、全然わかんねえ。あー、ちょっと待って。これ違う。明らかに、なんかエグゾディアみたいになってるけど。遊戯王デュエルモンスターズのエグゾディアみたいになってるわ。え、これどこだ？とりあえず空がいる。でもこれ空だよね。そうしたらあれか？空はこっちとかかな。で、うわ、わかんねえ。あ、こうか。待って。向きがわかんねえと何もできねえな。あ、デイズだ。あ、じゃあこれどっかで見たことあんな、そうしたら。で、こうか。おー、すげえ。なってきた。できた。あ、こうだ。あとめっちゃ足らないんだ。これ全貌見たいな。全貌めっちゃ見たい。で、これは何？ EDGE。エデゲ。なんかリアルだな、やたら。すげえリアルだな。この帰りのちょっとね、セクシーな足。で、こっちか？いや、違うな。こうだな。あ、こうだ。で、これがおそらくこの辺か？で、グーフィーさんはこうか。おー、いいじゃん。あ、こっちだね。わ、全然まだ足りないね、そうしたらね。これなんだろう。靴だよね、これね。そうしたらあれか。こう来て足が下にあって、で、左に靴と。あー、いいじゃん。うわー、これも全貌見てみて。めっちゃあるし。くっそあるじゃん、これ。いやー、ここはまだちょっとわからないね。うん、まあ、この辺は、後でやるか。あー、まだ二つしかないもん。出たー、こいつ、見える？前回超強かったやつだよ。いやー、まあ、こういうのもあるってことな。めちゃくちゃあるもん、まだ。これ楽しみだね、やり込みとしては。よし、ということで、まあ、こんなもんかな。喋りながらね、こう、時間結構潰しちゃったけど。まあ、あとはレベル上げせずにとりあえず行きたいので、装備はね、ちょっと整えたいんで、あー、今回あれだな、そうしたら、装備を見に行くか。ちょうどここに来てるしな。買うじゃなくって、合成。どうだろう。何かできっかな。セーブ・ザ・クイーン、嘘だ。え、セーブ・ザ・クイーンあるじゃん。セーブ・ザ・クイーンってあれでしょ？見れないか、まだ。もう俺、一応作れるんだ。作ろうと思えば。まあ、狭間のこのなんちゃらって多分、相当難しいんだろうな、取るの。あとは、この辺はまあ、AP アップぐらいだけど。お任せ開発、エキスパートリング。これって一回前作ったっけ？もうなんかどれが作ってどれが作ってないかわかんねえや。いや、俺エキスパートリング作ってないね。あー、そういう？あ、できた。オッケー。AP が極めて大きくアップする。おー、いいじゃん。んで、うわ、次のランクまで1って。もう、超際どいところで止まったな。そうしたら AP アップとか作っておきたいところでもあるけども、うん、この辺を使っちゃうとね、なんかなくなっちゃいそうね、作れるやつが。じゃあミスリルリング作るか。で、これも入れとく？これ入れない意味がないもんね、今思ったら。さっきしくったな。ミスリルリング、魔法力が上がり、最大 AP も著しく上がる。いいね。満たされる何々素材を使って合成ができる。アイテム合成で作ったことがあるアイテムに混ぜよう。こう。それはどういうことになんだ？
アイテム合成で、あーそういうことか。1ランク上のアイテムを合成する。どういうこと、どういうことですか。ちょっとやってみたい。どうなるんだろう。そうすることによって、あ、すげえ、ミスリルリングからオリハルコンリングになってる。すげえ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 。作ってみようか。作っていい。おお、来た。魔法力が上がり、最大 AP も非常に上がる。おお、これは楽しい。あ、でもオリハルコンリングからは上はいかないんだね。へえ、これいいね。ミッドナイトアンクルとか何になるの。カオスアンクル、おい、行こうぜ。あ、でもな、ちょっと待って、1個しか使えないんだ。まあ、レベル上げを優先するかどうかでもね。うわー、これちょっとやり込みというか、それいいね。そうかそうかそうか。じゃあどの道1個ずつ作んないといけないんだね。そうしていくことによって、どんどん上のランクの装備素材を作ることができると。はあ、なるほどね。じゃあこれもあげよっか。ガーネットリングであげて、半人前の合成紙、追加素材を2つ同時に来た。こう、そういうことよな。そういうことよな。で、要するに、こういうことができるな。うおー、いいじゃん、これ。これ作っちゃおうか、そしたら。いっちゃえ、もったいないかな。カオスアンクル。ダーク耐性が大きく上がり、防御もかなり上がると。あー。で、カオスアンクルの上は、ないと。オッケーオッケーオッケー。なんかもう適当にできるもん合成しまくってたら、もう1レベル上がったわ。モーグリがレベルアップ。C ランクレシピの必要素材が半分に。へぇー、素材も半分になるんだ。合成アイテム合成でまた作るとき、半分の素材で合成でき、あ、2回目ってことね。はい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 。なるほどなるほど。おぉ、見て見て見て、めっちゃ増えためっちゃ増えた。すごい。で、これもこういうことか。おぉ、サンダガンレッド。サンダガンレッド。はぁ、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。ちょっと見てみようぜ。っていうことは、この、ああ、そうだね。完全に上位互換だ。おー、いい。ガイアベルトは強いからね。まあ、ブリーザーが、チャンピオンベルトはね、なんか外したくないんだよね。うわ、外した方が強いけどな。外しちゃえ。結局、外すんかよ、お前。本当にな。で、ここら辺をもう作ったから、オリハルコンリング、まあ、どうしようかな。攻撃力が上げたいっていうのもあるし、あ、もうこれ完全上位だね。スキルリング著しくアップ。そうしたらこれあれか。おお、全然上位互換じゃん。もう一個つけたいな、ドローリングね。まあこの辺はドナルドとかもつけた方がいいけど、まあ上位互換のやつ全部変えてっか。まあグーフィーが一応ね、今あのなんか AP が足りないから、ドローリングってドナルドにつけても意味あんのかな。確か前作はドローリングじゃなかったけど。で、グーフィーは1個しかつけねれねえんだ。まあそうしたらこうだな。じゃあグーフィーさんはね、新しくハイパーヒーリングとオートヒーリングつけて、で、ドナルドは、そう、この辺がね、今弾けちゃってんだよね。まあさすがにダメージアースピル抜くのはどうかな。まあ抜いても結局つけらんねえか。まあドローとかもね、抜けばいけるんだけど。まあ、ドロー、ダメージアスピル抜いて、サンダーアップとかつけてもいいかもしんねえな。まあ、とりあえず今回はこれでいっか。よっしゃー。もう、あれかやることないかな。なんかすげえラスボス前の下準備みたいになってるけど、全然そんなことないんだよね。で、この辺は、持ってないな。あ、持ってるか。持ってるやつだね。あ、持ってるね。全部持ってるね、一通りは。一通りは全部持ってると思うから、まあ、いっちゃ。いっか。よし、ということで皆様ご視聴いただきありがとうございました。あ、なんだこれ。建設用の荷物。なんか新しい商店とかできんのかね、もしかしたらこれから先。いやー、まあ今日はこんなパートになってしまいましたけども、明日からもね、バッチリ、あれなんで、物語、ストーリー進めていくんで、よろしくお願いいたします。では次回もよろしくご視聴いただきありがとうございました。